おはようございます。釣り子 TV です。釣り具屋さんね、行ったらね、ディスタイルのこのディースイマー、これがね売ってましたよっていうことでね、一袋買ってきてみたんですけども、青色のねこのパッケージね、超かっこいいですね。こういうね目立つパッケージに入っていて、ディスタイルのですね新しい、ディースイマーね、8分の3オースっていうのを買ってきていまして、これをね、買ってきてみたんで、早速開封していきたいと思います。価格は682円というふうに書いてありますね。あ、これ普通にパカッと開けるってことですね。はい、じゃじゃじゃんじゃん。おおお、なんか引っかかってるぞって。あー、ここにあれだな、形が袋の中で動き回らないようにホッチキスがありましたね。はい、こんな感じ。わー、はい、なんだろう、この特徴的ですね、このね、なんだろう、愛がビョーンってなってますね。で、こういうルアーで気になるのがフックキーパー部分、どんな感じかなっていう感じで見てみると、おおおお、いいですね。こういうのってほんとね、使ってる時にワームがずれ出したりするとね、あーってね、もうベストセッティング出たところからね、なんかあんまり、ずれたりね、取れちゃったりそうになったりするとね、ほんとね、あと障害物にぶつかった時とかですね、ここで食わしたいのにっていう、そういう時にね、ワームの姿勢がちょっと崩れると嫌だな、そんなことにはならないよっていう感じのね、この感じのね、フックキーパーだとほんとずれないですよね。まあ、ワームを取り外すときにね、ちょっと崩れちゃったりっていうか、切れちゃったりっていうのがあるんですけども、それよりもね、もうとにかく泳ぎというか、その姿勢の安定性重視のもう、鬼がかり仕様って、一回セットしたらなかなかずれないぞっていう感じのね、そういう感じのフックキーパー部分がついていて、で、ガードはね、本当なんだろう、パラ足とかを綺麗に避けてくれそうな、ただまあそこまで強いガードではないですね。うん、こんぐらいのちょっとね細身の、柔らかめのガイドが装備されていて、でフックはね大きめでフッ素加工のものがついてますね。うん、どう持つと見やすいかな。こんな感じのルアーなんですけども、ね、この手のねルアーいっぱいありますけども、そこにね新しくディスタイルとしてはこんな感じっていう風に、ね、登場して、まあここら辺がねアイデンティティなのかななんていう風に思いますけども、ちょっとね説明見ていきたいと思いますね。ディスタイル D スイマー D ブレードのブレードレスチューンから始まり、密かに使用していたファクトリーチューンモデルを製品化、よりスイミングジグに適したパーツ構成に改良したのが D スイマー。特徴的な D ブレード譲りの45度フロントアームは、障害物に対しての回避性能向上とウィードエリアでのすり抜けも抜群ということですね。命を吹き込むロールを生み出すベイトフィッシュフォルムのヘッドデザイン、ビッグバス対応のワイドゲーム太軸40番のフック搭載ですね。太さ、本数、カット方法にもこだわったシリコンラバー仕様で、適度な張りと硬さのブラシガード、キャスト時のワームズレ防止のワームキーパー搭載っていうことで、そんな説明が裏に書いてありますけどもね、ここら辺があることによって、でこれが結構ね丈夫そうな軸線なんですよね。これもね、もうなかなか手で曲げようと思っても曲がんないぐらいな丈夫な仕様の愛ね。で、これによって、不要なものは結構スイスイと避けてくれるよっていうね、そういう、愛がついていて、で、この今ちょっと隠れてたけど、ヘッドのこの形状ですね。これが結構、ね、いい効果を発揮するよっていう風にデザインされてるヘッド形状みたいですね。うん、何にしてもそうですね、まあ琵琶湖とかでの使用とかも想定されているのか、全体的にね、ごつい丈夫そうな、印象を受けます。
ディスタイルっていうとね、ビローラをはじめとしたあの繊細な感じのね、ルアーが得意なのかなと思いきや、やっぱりね、青木プロがもう本場アメリカでね、大会でしのぎを削っているっていう感じなんで、こういうね、もうデカバスをとにかくガシガシ釣っていくぞっていうところのね、あのルアーも本当充実してきたなぁなんていう勝手な印象なんですけども、本当関東なんかで使うには結構オーバースペックなんじゃないかなっていうぐらいな、丈夫な作りになって、いるなという印象です。まあ、ただね、この丈夫さがね、そのテンポを生み出すときにね、ここら辺が不意に曲がって、ああまた調整しなきゃいけないとか、そういう手間とかも省いてくれそうなね、フックなんかも結構太軸でね、しばらく魚釣ってもへたらなそうな丈夫な軸線形なんじゃないかな。あとね、ここら辺もやっぱりテンポを生み出すためのものね、一度セットしたらなかなかね、ナイスバランスをね、崩さないような、そういうキーパー部分とかね、全体的に本当に効率よくテンポよくね、足っ腹エリアであるとかウィードエリアであるとかをタタタタタってスピーディーにチェックしていく、それをね集約したような、そういったねスイムジグなんじゃないかななんて思った印象ね思います。まあ出しどころとしてはちょうどやっぱり3月の今ぐらいの時期なんではないでしょうか。そのスポーニングに入る前の時期に、そのスイムベイトとかね、そういった釣りが非常に効く印象があるんで、これの後ろにねちょっと大ぶりなパワーのあるこうお城をブリブリ動くようなワームをつけて、それでねテンポよく、ただなんだろう、ブレイディットジグほどではないんで、もうちょっと静かにねスーッとね泳がしてね、騙したいなって、そんな時にねこれ活躍してくれそうですね。実際チャンスあったらね、デカバス狙って投げてみたいと思います。はい、というわけでですね、本日の釣り子 TV はこちら、ディスタイルから新しく登場したですね、D スイマー、これ8分の3オースですけどね、これを一つ買ってきてみたいな、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。また会おうぜ。